美味しいですね。あ、これ肝入ってないやつですか？入ってない。ああ、こっちそういうの食べれる。あ、美味しい。これいいですね。共に買ってきて、初めて食べます、こんなん。意外と。
だった。ごま油入れてなかったです。おうごま油入れないとちょっとそれ偽物です。辛みは十分辛い。ちょうどいいぐらい。